フィオルギュンとは、北欧神話に登場する神である。コノルド語女性系のフィューリーギンで呼ばれる神と、男性系のフュールーギンで呼ばれる神の二柱がいるが、日本語では共に、フィオルギュンと表記される。綴りと性別が違うので、通常同盟の別神とされるが稀に、同一神格と解釈されることもある。彼らの名前をめぐってはいくつかの理論があり、学術論文の題材となっている。 女神フィオルギュンの名は、ハールバルズルの言葉第56スタンザ、巫女の予言第56スタンザに登場する。また、スカルド氏において、大地や、土地の類義語として用いられることもある。オガミフィオルギュンの名は、ギュルビタブラカ氏第9章、守護法第19章、ロキの考論第26スタンザに登場する。ヒルダエリス・デビッドソンの説によると、二人のフィオルギュンは、 ディヴァインペアとして描かれているという。その類例として、ウルトウディリンによる図と、ネルトゥス、フレイト、フレイヤの例を挙げている。デドルフ・シミックは、フィオルギュンとは、単純に、同じく、大地の意味を持つ、名前の女神よるズの別名に過ぎないのではないかと、述べている。なぜならば、フィオルギュンは、スノーリのエッタに独立した女神として一覧されてはいないからである。 また彼女がスカルド氏にヨルズの単なる文学上の別名だろうと予想されるような形でしか現れないという点も注記しておくべきだろう。フィオル軍は初期インドヨーロッパ人の雷または雨の神の延長ではないかという説がある。その証拠としてインドヨーロッパ語族の神々、北欧のフィオル軍、ヒンドゥーの雨の神パルジャニア、リトアニアの神ペルクナス、 スラブの神ペルーンの関連性を掲げている。ありがとうございます。